おはようございます。こんにちは。一体どっちなんないという話ですけど、ここはね、静岡県の静岡駅でございます。県庁所在地の駅ですね。今日は9月の6日、だいぶ前っちゃだいぶ前の動画ですけども、今日はこの静岡駅を出発して、北上しようと思います。日本一周旅行、今日は長野に向かうわけですが、まず静岡の観光をちょろっとして、その後ね、長野方面、身延線なんかに乗って、山梨を通って長野の松本ら辺に行く予定です。よろしくお願いします。奥の方には家康の銅像も立っています。僕がいいですね、昔江戸時代じゃないましたけども戦国時代に今川家の人質となっていた少年時代、そして天下を取った後の老後時代というか大御所時代の2回この駿府近くに住んで駿府の近くというか駿府に住んでいました。もう家康が昔住んでいた、そして年取ってから住んでいたということで家康のゆかりの場所なわけです。これはね、家康の幼少時代の銅像と後ろにいるのは家康を人質にしていた今川義元の銅像です。今川義元は最終的に織田信長に桶狭間の戦いで敗れたことで有名です。まずは静岡駅の一駅隣の東静岡駅に行きます。そこからね、日本平という景勝地に行くわけです。はい、こちら日本平ロープウェイ前です。ロープウェイで、下に降りていくと久能山東照宮があります。久能山東照宮は家康が死んだ後最初に祀られた神社です。神社っていうかなんかそういうところです。その後家康の遺体は日光に引っ越したので、まあ、今では家康はいないことになっていると思いますけど、まあ、それでも有名な久能山東照宮は、この下にあるそうですね。これは駿河湾、美しい。でその日本平の展望台は上にあるので、とりあえず上に行きます。久能山東照宮は行ってもいいけど、ちょっとねできれば1時間後のバスに乗りたいので、ちょっと今日は、時間的に厳しいかな。まあ、今回は日本一周旅行は、あとどこだっけ、日光東照宮にも行くつもりなんで、まあ、そっち行ったら、まあ、家康は許してくれるでしょう。日本平ロープウェイ、よいしょ。このロープウェイを下っていくとあの辺に久能山東照宮あるっていうことですよね。多分あの辺が久能山東照宮、久能城っていうお城もなんかあったと思うんですけど、私は静岡県の観光ってまともにしたことが実はないので、久能山東照宮の場所もよく知らなかったんですけど、こんなところにあったんですね。あ、海が綺麗だな。これ駿河湾、日本一浸水の、浸水じゃない、水深の深い、海となっています。確かそうですよね。でこっち側がよく、これじゃ静岡市方面に、静岡駅方面、あの辺から登ってきたのかな、多分。とりあえず富士山をあとは見に行きましょうね。やっぱ久能山東照宮に行く時間はさすがになさそうだ。日光行くからいいか、とりあえず。だからあの展望台に登るというわけです。あの展望台に登れば、あの有名な富士山があって駿河湾があってみたいな、あの景色がね見えるはずですよ、多分。本当は日本の松原とかも行こうかなって思ったんですけど、日本平に急遽切り替えたのでした。はい、これが日本平にあるなんとかテラスから望む景色です。いやー、天気がちょうどいい。まあ、富士山ものすごく見えるわけじゃないけど、でも頂上にちょこんと出ているあれが富士山だね。手前にあるのは、水港とか駿河湾とかそういうのも見えます。日本の松原とかね、富士山は多分景色なんかいつでも見れるわけじゃなくて、多分天気がいい時じゃないと富士山見えないだろうから、まあはっきり見えてるわけじゃないけど、それでも見えてよかったです。日頃の行いがいいからでしょうかね。こっち側にはさっき言った静岡市の景色も見えます。あのビルがちょっとね、大きいビルが立ち並んでいるのが静岡駅とか、まあ東静岡とか、まあその辺かな。方向的にはこっちが御前崎方面、なんだかよくわからないけど、でも海が見える、綺麗です。この下を下っていけば久能山東照宮もあります。そこにロープウェイ乗り場が見えます。日本夜景遺産にも選ばれるこの景色、つまり夜も綺麗ということですな。あ、富士山もちょうど見えてよかった。ちらっとね、雲がかかって分かりにくい家でも富士山は、ね、確かにそこに存在しています。こっち側が今回行こうか迷った三保の松原とかあるところ、まあ、今回は行きませんけど、富士山が見えるかどうか確認してから行くのがよろしいでしょう。で1時間後のバスに乗ってまた下界に下ろうというわけです。
はい、東静岡に帰ってきたんでね、あと3分で列車が出ちゃうんですけども、早めに行きましょうと。ちょうどやってきたのはセントラルライナーでした。あ、ラッキーだ。まあ、しかしどうせ座れなかったんであんま関係ないんですけどね。クロスシートで長い静岡県を走るやつです。向こう側のあの黄色の列車、静岡鉄道ですね。乗ってみたいなとも思うところですけど、まあ、今回はとりあえず作業を急ぎます。今から富士駅に行って、富士駅で身延線に乗り換えて山梨方面に行くというわけです。新富士で JR 東海道本線から JR 身延線に乗り換えです。この新富士から甲府まで約3時間ぐらいかかりますね。静岡から山梨に至る身延線、富士山がねちょうど見えるんですけど、ちょっと雲がかかっていよいよ富士山はその姿を消してしまいました。身延線の名前の由来になった身延駅です。近くには身延山、久遠寺があって、そこはね日蓮宗の総本山でございます。だからここで多くの観光客が降りていって、またそして多くの人が乗ってきたと、そのところです。富士から3時間ぐらいかかりました。結構長くてですね、疲れたんですけども、終点の甲府駅に到着です。目の前にはちょうど甲府城も見えますね。引き続き長野の方面に向かって進んでいこうと思います。次に乗り換えるのは中央本線。しかしもう夕方なんですよね。3時半ぐらいだったかな、もうあんま観光する時間がないんですよね。とりあえずあの富士宮焼きそばがね食べたかったんですけど、食べられなかったのでニューデイズで焼きそばパンだけ買いました。富士宮焼きそば、身延線沿線の富士宮の名物でございます。とりあえず焼きそばパンだけでも、まあ焼きそば食った時はとりあえずなんか観光したような気分になるかもしれないということです。で、中央線に行ってまず向かうのは小淵沢。小淵沢でちょっと乗り換えて別の方に行こうと思っております。山梨県は武田信玄に代表される武田家ゆかりの場所でございます。穴山市というのはね、武田家のまあ親戚みたいな家なんですけど、その発祥の地がこの穴山駅。まあ、他にも沿線には武田勝頼が最後に築いた新府城とか、まあいろいろあるんですよね。土ヶ崎館というね、武田信玄が本拠地にしていた館も、あの甲府駅からバスで行くことができます。現在では武田神社という神社が建っています。そして降りたのが小淵沢駅です。山梨県で最後の駅、ここで乗り換えてちょっとね、あの別の方向に行こうというふうに思ってます。ちょっと寄り道ですね。向こうの機動車に乗り換え、そう、これから乗るのは小海線。長野の小海じゃない、間違えた、小諸駅とこの小淵沢駅を結ぶ路線です。日本一標高の高い、の路線というかね、JR 線で日本で最も標高の高いところを走ります。八ヶ岳高原線という別名も持ってるんですよね。JR で最も標高の高い野辺山駅まで行こうというふうに思ったわけです。やっぱ長野というか山梨というか、そういうアルプスに代表されるような山国ですから、そういう高原に行ってみたいなと思ったのです。向こう側にはちょうど観光列車、なんだっけ、なんとか1376みたいな、やばい、ちょっと忘れちゃったけど、まあそういうハイレール1375という、まあ小海線を走る観光列車もちょうど見ることができました。この清里駅には清里高原という、これまた高原があるので、全向こうには SL の車両も展示されています。この清里駅までが山梨県の駅だったかな、小海線の中で。清里高原にも行きたいと思っていたんですけど、てか
長野県とか山梨県高原をね訪れたいというふうに思っておりまして、上高地とかそういうところに行きたいと思っていたんですけども、なかなかちょっとバスの時間が、ね、微妙だったり予約が必要だったり厳しいものがありまして、結局野辺山だけ行くことになったというわけです。そして降りました野辺山駅、日本で最も標高の高い JR の駅です。JR 線で最も標高の高い1345メートルのところにある野辺山駅に来ました。本当はあの高原みたいなね、牛さんがそこで草食ってるようなそういう高原に行きたいと考えていたんですけども、まあ、ここも一瞬の高原、野辺山高原ということで、ね、よしということで来ます。しかし本当はね、なんだっけ、山梨県の観光をしたいんですけど、ここ実は長野県なんですよね。さっきの清里高原は山梨県なんですけど、ここの野辺山はギリギリ長野県なので、ここに来たからといって別に長野県じゃ山梨県観光をしたということにはならないわけであります。北海道を走っていて、その後こっちに転勤して SL 高原列車 SL ホテルとして親しまれた C56 がいます。これ何の植物だろうと思って Google レンズで調べたら山梨って出てきたんですけど、これ梨じゃないよな、梨なのかな、これさっきからちょいちょいね落ちてきてるんですけど、山梨って別に山梨県ってことじゃなくて、あの梨ね、果物の梨、ふなっしーの梨、梨なのかこれは。でまだまともに何もしていない山梨県の観光ですけども、山梨県どこに行くかって正直ね全然考えてなかったんですよ。あの辻ヶ崎館っていう武田信玄とかいう、そういう武田家の拠点となった館、まあ甲府の発展の礎となったそういうところがあるもんですから、その辻ヶ崎館に行こうかというふうに思っていたんですけども、さっきあの午前中に日本平でいろいろやってたじゃないですか。そういうことしてたせいで時間がないんですよ。だってもう5時20分ですかね、そして次の列車が確か6時、15分ぐらいだったと思うんですけども、それに乗って、小淵沢に戻って、そして、甲府に行って、そしてさらにそこからバスかもしくは歩きで、つつじヶ崎の方に行って、でまた帰ってくる、小淵沢を通って今度あの今日の目的地の松本方面に行くっていうことしたら、ちょっとね間に合わないというか、頑張れば行けるんですけどね、そうなると今日の夜のネットカフェに着くのが12時過ぎだから、もうギリギリ日付超えるぐらいのそういう遅い時間になっちゃうんで、もう今日は山梨県の観光だけはもう今回は断念せざるを得ないかなというふうに考えております。山梨県といえばやっぱり武田家ですからね、あの個人的にはあのなんだ辻ヶ崎館もそうだし、あとは神父、ニラ山、穴山、天目山、そういうあの武田氏ゆかりの場所は当然いっぱいあるんで、なんて言ったって武田家の本領地ですからね、本拠地ですから。だからまあ今度山梨県は山梨県として単体で、ね、日本一周じゃなくて単体で訪れて、そして武田家の史跡なんかをあの見て回るようなそういう旅行をしたいとしようかなというふうに思っております。だから今回山梨県だけはすっ飛ばすという、山梨県民には申し訳の立たないことになってしまいましたけど、まあ、これからも私の人生はまだまだ続くはずですから、その長い人生のどこかで山梨県をちゃんと訪れて、もちろん辻ヶ崎館もそうだし、武田家周辺の地の天目山、あとはまあそれでさっき言ったようなところ、まあ、個人的にでも行きりゃいいかなというふうには思っておりますよ。まあ、動画を出すとかはちょっと分かんない、その頃に YouTube をやってるかは分かりませんけど、まあ、出すとしたらね、まあ、ちゃんと出しますし、まあ、このチャンネルじゃなくて日本史チャンネルという別のチャンネルに出すかもしれないけど、まあともかくそんな感じで山梨県はいつかねちゃんと訪れようというふうに思っております。早ければ、来月か再来月には来るかもしれないけど、まあそんな感じです。しかし下界と違って随分ここ涼しいございます。さっき日本平はねめちゃくちゃ暑かった、めちゃくちゃって言ったらあれだけど、とにかく暑かったんですけど、ここはもうこれ半袖でも涼しいぐらいですね、快適です。まあ夕方だからというのもあるのかもしれないけど、標高1345メートル、まあもうちょっとあるのかな、まあ大体1300メートルぐらい、例えるなら福岡県で最も標高の高い山が確か彦山で1300何メートルぐらいの標高だったと思うんで、福岡県で一番標高の高い山と大体同じぐらいというわけです。全然例えがわからないよと今思ったでしょ、全然なんか福岡県の標高の高い山のが知らないよと思った方はですね、あのスカイツリーあるじゃないですか、スカイツリーが600、武蔵だから634メートルか、634メートルだから大体それを2倍、スカイツリーを2本上に重ねて、さらにもうちょっと
高さがあるような大体そんなところというわけです。次の列車が来るまであと45分ぐらいです。とりあえずなんかちょっとここ臭いんでちょっと一旦退散しようかと思いますよ。ここらしょ、ずいぶん涼しいな。もう夏も終わりですかね。向こうにはなんかよくあるな山があります。八ヶ岳とかからちょっとわかんないけど、とりあえず降りよう。長野県といえば高原がいろいろあります。上高地とか高ぼっち高原だったかな、なんかそういう高原いろいろあるんで、まあ、そういう高原に行ってみようと思ってたんですけど、やはりバスの料金が高いだの、バスの予約が必要だの、そもそも公共交通機関がないとかいろいろめんどくさいんですよね。駅からも遠いし、だから今回は高原には行けないわけですけども、まあここも十分素晴らしいところです。うん、こう知ってみるとね、まあちょっとまだ街中に近いからあれだけど、まあでも随分いいところじゃないですか。涼しいし、まあちょうど雰囲気もいいし、 JR で最も高い駅だしね。あ、そう、 JR で高い駅、あの鉄道の駅の中で最もあの標高の高いのは、あの5月から6月に動画として出しました立山黒部アルペンルートのその途中駅、室戸駅ですけども、まあここは普通鉄道の、駅で最も標高の高い駅だったはずです。普通鉄道っていうのはあの日本のレールをブーブー車じゃない電車が走るとそういう鉄道のこと言うんですけど、富山県の室戸駅はバスだったかロープウェイだったかもう忘れちゃいましたけど、普通の鉄道 の駅ではないので、それ日本のレールを走る鉄道、普通鉄道の中で最も標高の高い駅がこの野辺山駅というわけです。確かそうだったと思います。山梨県の銘菓といえば信玄餅です。だから信玄餅買いました。400円ぐらいだったかな。2個入りで400円なんで1個200円ってなかなかちょっと高いんですけど、まあこれぐらいはね、旅行先ですからお金出しますよ。これが甲州名物信玄餅、なんか福岡県につくし餅ってあるんですけど、それと似たようなもんですね。ちょっといただこうと思います。2個入りだったけど小分けだったから、まあ、1個だけ後で取っとこうと。まずこれを開けなきゃいけないの、このね、このなんつうの、三菱じゃないや、これ武田菱って言って武田家の家紋なんですよね。このひし形のやつ、ひし形が4つ集まったやつ。確かこの武田菱って今でも商標登録されてたんじゃなかったかな。勝手にこの竹田菱を使っちゃダメだったような気がします。さあ開くかな。あ、これはな、野辺山駅はなんか天井がちょっと特殊な感じなんですよね。まあその話は後にして、こういうなんかありましょうかわからないのもありました。触って覗いて回してみよう。触ってみるか。こっち右手左手にしとこう。野辺山駅の天井も一見するとただの星空みたいな天井ですけども、あのスマートフォンでフラッシュ撮影するとなんか、星座が見えるんですよね。まあ詳しく見たい方はね、現地をぜひ訪れてみてください。もう時間もないので小淵沢に戻る列車に今から乗ります。で、今から小淵沢に戻ります。小淵沢に、さっきホームに泊まっていたハイレール1座7号ですけども、今度は星空を見るツアーみたいなやつとして出発するようです。だから今お客さんいっぱい乗っておりますけども、みんな星空を見にこれからまたさっき言った野辺山方面に向けていくというわけですね。まあどこの駅まで行くのか知りませんけども、こういう催し事もやってるんだ。ぜひ今度一度乗ってみたいと思います。この間行った福井の東尋坊だね。てんてんてん、恐竜だな、もうちょっとギャオーン、ボーン
ャホーンと、これはわかるけど、チャポーン、面白いな。チアポーン。面白いね、チャポーン。こんなに星見えるなら行ってみたいな。いや、さっき言ったけど、こんなにすごいんだ。星見てみたいな、どっか。岡山県の美星町とか星がよく見えるって言いますけどね。平田駅で今日の予定は終わりでございます。ご視聴誠にありがとうございました。明日はこの平田を出発して、群馬方面に向かって最終的には小田原あたりまで行こうと思っています。